ハイトールのアニメ感想置き場です。日暮らしの泣く頃にの2話の感想と考察をやっていきたいと思います。最初にお断りしておくと、僕は原作や前作などですね、そういったものの日暮らし関係は一切見てこなかったので、今回今やっているアニメだけを見て、そのまんまのですね、個人的な感想と勝手な考察を述べると、そんな感じの動画に、なっています。はい、でこれからもこのやってるアニメのみでいこうかなと思っていますので、ちょっと言葉を選ぶのが難しいんですけど、先の楽しみが減ってしまうような、ネタバレに関してはですね、ご遠慮いただけるとありがたいですと、そういうことですね。そしてこの表現が本当に合ってるのかどうかっていうのはちょっと微妙なところかと思います。はい、そうですね、ちょっとね、いろいろややこしくなったんですね、今回でね。そんなわけですね、まだ2話を見ていない方は、この先の動画を見ずに、閉じていただくことをお願いします。どうなっても僕は知りません。そんな感じですね。そして今回でちょっと動画どうしようかなと思ったんですけど、とりあえずこのままの方向性でね、行こうというふうに思っていますので、よろしくお願いします。はいはい。まず話全体をね、振り返ろうと思います。基本的には話は普通に進んだという感じですね。カウントダウンが近づいてくる感じがすごくいい感じでしたね。過去の事件についてケイチがちょっと知りました。とはいえそんなに珍しいとかいう話ではなくて、遺体がね、6つにバラバラにされていたって言われていたってことは、1つね、手だけ見つかってないってことは、他の5つのパーツは見つかったってことなんですかね。そんな事件が過去にありましたね。そしてその後みんなでゾンビ鬼をしましたね。はい。ゾンビ鬼自体というよりは、この間にあったキャラクターたちの動きやセリフがなんとなく伏線めいていましたね。はい。そして健太くん救出大作戦っていうところで、健太くんを助け出すとね、そういう感じですね。生き埋めになって苦しかったなと思いますね。はい。そしてですね、前回から言っていた、綿流しっていうお祭り、が行われます。前回は、来週の日曜日には綿流しがあるよって言って神社をね、巻いていたシーンがありましたね。あれが6月12日ですね。今回の話は6月19日まで時間が進んだと、そういうことになりますね。はい。そしてですね、屋台巡りみたいなことをね、しますね。なんかちょっと大層な言い方をしていましたね。五経何でしたっけ、五経爆刀どういう字書くのか分かんないし、なんか調べたら変なネタバレを踏みそうやったんで、ね、何も調べてないですけどね。5つの強いものが、爆発するのを爆に戦うって書くんですかね。そんな感じでね、屋台巡りをみんなでするっていうところと、理科の儀式的なものですね。すごいヌルヌル動いてましたね。すごかったですね。が進むっていうところまでで今回は終わりましたね。あと3日後に何かありそうな感じにしますよね。そしてですね、ストーリーがね要するに完全新しいアニメ、リニューアルリメイクアニメと思っていたのが実はそうではなかったっていう、おそらくこれは前作からつながっていたんだろうという、そういう話でしたね。はい。タイトルの方が日暮らしの泣く頃にから日暮らしの泣く頃に GO に変わっていましたので、つまり、リメイクとして楽しんでいるつもりが実は、これはすでにやり直しがされた世界ってね、前作からの続きの世界だったよっていうことが示される、ここでポイントなのは、最初から続きであったというふうにしてやるんじゃなくてですね、最初は新アニメとして始めたところですね。つまりですね、これは今まで楽しんでいなかった人でも楽しめるという、そういうスタンスで書かれているものということが、分かりますので、自分的には嬉しいことだと思いますね。はい。この仕掛けの、おかげでね、まんまと自分はね、新規勢として入ってきてしまいましたからね、良かったと思いますね。で、日暮らしの作品をおそらく今まで味わったことがある人に関しては、言ったら理科の視点として、そして僕みたいに新規で入ってきた勢は圭一の視点として、物事を見ることができる、という感じの面白い、実はこれ今回の日暮らしはダブル主人公やったんじゃねってね、そんな感じの話でしたね。いや、もともとダブル主人公やったのかは知らないですけどね、少なくともね、一人やと僕は思ってましたね、主人公ね。そしてですね、綿流しと儀式の描写がね、結構すごかったですね。本格的でしたね。あと儀式の前の時もね、すごいヌルヌル動いてましたね。あれは何でなんですかね、新しい技術なんでしょうか、モーションキャプチャーというやつなんでしょうか、ちょっとね、わからないんですけどね、教えていただけると幸いです。
はい、でですね、やっぱりね、6月22日ってね、何が起きるんだろうってね、気になりますね。はい、カウントダウン始まってたあと3日ね、何かが起きるっていうね、そういうことなんだけど、怖い描写っていうのはね、ちらほら見えるんですけど、今回はですね、直接的なね、なんかこう死があるっていうそういうとこじゃなくて、前回からちょっと非日常に足を踏み入れてしまった圭一にとっての日常の見え方がちょっと変わってくるなっていうね、そういう回やったのかなっていうふうに思いましたね。そしてまあちょっとリナに関してはなんか変だなっていうそういう様子と、リカに関してはうんっていう感じですね。そんな感じで、いきたいと思いますね。はい、そんなわけで予想外の要素がね加わってきたんですよね。言ったらこう SF ファンタジーみたいな要素が加わってきて、あれチャンネル間違えたかなみたいな、そんな感じになったんですけど、まあまあちょっとね、こう来たかっていうことなんですけど、でもやっぱりこう新規として入っても楽しめるように作られてるっぽいのでね、そこを信じてやっていこうかなっていうふうに思いますね。はい、まあ注目点として挙げていくんですけど、やっぱり自分は前作を知らないっていうことなんで、まあ普通にこうフラットに見てですね、まあ推測する、憶測なんですけどね、していこうという感じになります。他の作品と比較しての考察とかですね、要するに前作の結末の続きとして考えるならこうだろうみたいな話に関しては僕はできませんし、おそらくそれはもっとよく知ってる人がやってくれることやなと思いますので、僕のまあ役目としてはですね、新規勢として、今あるものをですねそのまま受け取って考えていくということが一番自分の、ね、やるべきスタイルじゃないかなと思ったりしてますので、よろしくお願いします。死に戻るリカに関して、おそらくリカは死ぬことによって戻っていたということですね。これからも何回か今までも死に戻り繰り返していたというそういうことだと思います。ただですね、死んで目覚めた時の様子からしばらく死に戻りをしてなかった感じがありますね。はい、でも誰かに殺されたっぽいことは分かってるみたいな言い回しがありました。そしてですね、かけらの向く先は昭和58年6月と言っていましたので、おそらく今までの話と、まあ、描かれた描写からこの昭和58年の6月、エンディングの日付を見ると22日に何かおかしいことが起きて、それ関係で、かつてのリカは、つまり小学生の時の頃のリカは、何回もこうやり直したり、何回もかわからないんですけどね、とにかくその何らかの地獄からね、脱出するためにね、おそらくこの羽生というね、まあ精霊的なものとで一緒に力を合わせて、ループから脱出しようと考えていて、でハッピーエンドを迎えて、でそんで数年後に殺されたんじゃないかなというふうにちょっとね思いましたね。100年では足りなかったのって言っていたので、やっぱりこの村にまつわる神社にまつわる何かに、囚われて、おそらく、前回のね理科が子供だった頃の小学生だった頃の悲劇が、行われていたね。で悲劇は回避したはずやったのに、やっぱり回避できていなかったんだねって、数年後にね、跳ね返ってきたんだねってことで、今度こそちゃんとやり直さなければいけないみたいな、そんな感じのことをね思いましたね。羽生が残りがっていう風に言っていたので、羽生自体はもう消えてしまったっていうことなのかなっていうふうに思いました。まあメタ的に言うと、今までやっていたね前作だとかね、他の日暮らし作品の中で、リカが羽生と力を合わせることで、まあ悲劇的な結末を避けることができてハッピーエンドを迎えた、そういう、世界があったんじゃないかな、そういう作品があったんじゃないかなとね、そして今作はそれの続きであって、実はその、悲劇を回避できていなかったんだよってね、今回は次は本当の意味で回避しなきゃいけないんだよってね、そういう、話なのかなというふうに思いましたね。はい、勝ち取った未来って言っていましたからね、そういう意味では前作はある意味ハッピーエンドで終わったのかもしれません。ただし、今回言っていたこともかなり意味深で、今回はね以前のようにね
まあ、神頼みでサイコロを振っていた自分とは違うって言ったので、おそらく前回の戦い、まあ、前回か前々回は分からないですけど、以前の戦いというか、まあ、以前のやり取りの中で切り捨てなきゃいけないものがだいぶあったのかなっていうふうにちょっと自分は思いましたね。そして今回はリカは全部を救おうとしているのかもしれないというふうに思うと、あのエンディングの意味も出てくる気はするんですよね。本来、あれは、なんかあるべくエンディングやったんじゃなくて、今まで辿ってきたエンディングの一つが、エンディングテーマの時に流れていたのかなって思ったりしましたね。気になるのはひなみざまのルールっていう部分ですよね。このあたりはその知識がある上にアドバンテージを持ってるリカっていう存在がいるよっていうところですね。その知識は、僕は新規なので知らないんですけど、もしかしたら、既存のね、ファンの人は知っているのかもしれない、それはそれで面白いじゃないですかね。視聴者の間でですね、見え方とかね、考え方とかね、立場が違うっていうところが、すごいね、面白いなと思いました。まとめて言うと、過去の生存ルートとして終わっていた物語がその数年後にね、実は終わっていなかったっていうところで、リカの死によってもう一回ね繰り返されるっていうところかな、そんな感じの話かなと思いましたね。で、まあ前作でのねハッピーエンドルートでは、まあこのままのね、先の未来にリカが死んでしまうんだよっていう、そういうことが確定したっていうことだと思いますね。はい。今回はまあその前回までのループでは回避できたルートとは違うルートを取ってですね、未来の死亡フラグも回避しなきゃいけないみたいな、そんな使命をリカは負ってるのかもしれませんね。はい。そんなわけでですね、まあ既得勢の視点がリカの視点なのかなと、そんな感じのことを思いましたね。はい。でまあじゃあそう思ってですね、全てを知っているものをリカとしてこう見ていくとですね、まあ、自分的にできてるか分かんないですけどね、結構驚いたのでね、この設定はね、最初ねカレンダーを見つめてる描写から始まってるんですよね。これも本当になんかこう革新的な感じしますよね。はい。最初カレンダーを見つめているリカですよね。6月10日のとこでカレンダーを見つめていました。もうすでになんかこう使命を持っているというね、そういうね決意が現れているような、そんな感じのことを思いますよね。最初は自分はなんかもうすぐ祭りが近いからとか思ってるのかなとか、なんかそういう系のことなのかなと思ったんですけど、違うのかもしれませんね。そして1話でやっていたね、圭一のね頭をねゆっくりと撫でる感じね、これ今回もあったんで、なんか意味があるのかないのか、とにかく意味があると思わせるような、ね、素振りが結構多かったですね。はい。でまあじゃああのシーン特別なんかっていうと、いろんな人のね頭を撫でるシーンはあったはあったので、別に最初ね圭一が悪夢でね、うなされて起きて学校に来た時に撫でたことがそこまで大事な、シーンやったんじゃないんかもしれないけど、なんか意味がねありそうですよね。はい。このあたりなかなか興味深いと思いましたね。はい。でまあ、綿流しと儀式の前に関しては、細かいところは自分は分からないんで、とても丁寧に書かれてるなっていうふうに、思ったところですね。なんとなくまあこういう地域であると豊作を願ったりね、まあ健康とかね、そういったふうに神に、まあ、これからも元気にやっていけますようにっていうことでですね、そういった儀式をしている祭りっていうのが地域ごとにあると思いますんで、そんなにまあ変なことではなかったのか。あとまあちょっと自分気になったのは、かき氷とかは綿飴を食べてる時に実に美味しくないのですよって言っていましたよね。これちょっといろいろこう捉えることができなくはないセリフやなと思ったんで、まだわからないんですけど、一応こう自分としては気づいたことで残しておこうと思いましたね。あと富武さんですかね、なんか人気ですね。僕今回この人、今回前回でもほぼ出てこなくなるんかなと思ったんですけど、しばらく出てくるみたいですね。はい。まあ、祭りが終わったら帰るって言ってましたけどね、帰れなさそうな感じ出てますよね。はい。この辺はちょっとね気になりましたね。この頭を撫でるっていう行為がね、1話で圭一にしたものとですね、どう関わってくるのかなっていうのはちょっと考えたいと思います。はい。そんなわけで6月22日まであと3日っていうところですね。一体何が起きるのか、新しい登場人物としてはね、謎のね人物が出てきましたんですけど、これは次回ね明らかになるっていうところで、いやーなかなかちょっとねこう面白い、確かに考察しがいがあるとね、そんな感じのことを思いました。ただなんかこうリストみたいなやつを作ってね、がっちりやってほしい的なのを言われたんですけどね、どうやらちょっとねそういうのをするには自分の持ってる情報が少なすぎるので、しばらくはこんな感じで、自分が気づいたこと、気になったところをね抑えていきながら考察を進めていきたいなっていうふうに思っています。はい。
あとまあ見とくところは圭一のとこですね。今回圭一は非日常に足を踏み入れただけでですね、言ったらその今までと違う変わらない日常を送ってるわけですね。ここがいいですね。ここもホラーっぽいですよね。つまり変わっているのは圭一の、まあ、意識だけ。ちょっとレナのその様子も不安定な感じがしなくはないんですけど、基本的には圭一の意識だけが、変わっているというところで、こんなにもホラーに見えるんだなとね、そういったところがねいいと思いましたね。はい。1話冒頭はやっぱりこれはそのファンタジー的な要素で考えるなら、まあ、ループ前の記憶、前回なのか前々回なのかね、もっと前なのかね、わからないですけど、なんか明らかにバッドエンドやったね、そういった過去の記憶なのかなっていうふうにちょっと思いましたね。つまり、その世界、その回においてはミオンは、ケイチに殺されるルートがあったのかなってね、そんな感じのことを思いますね。とするとケイチ視点で見ている我々としてもケイチのことは安心やというふうには見れなくなるので、ね、怖いんですけどね。はい。そして日常に違和感も持ち出しているというところもありますね。今回は決定的なところものはそこまでなかったんですけど、やっぱりこう見え方が変わってる分ね、ちょっといろいろ怖い部分が出てきましたね。はい。でも一応こうね、言っとかなあかんのですね、圭一は結構ね紳士だということは、ね、一応覚えておくというかね、押さえとかなあかんことなんじゃないかなとね、自分は思います。はい。今回のねちょっと怖かったシーンもね、まあレナがですね、こうやって持ってるリナ、レナ、レナですね、レナとリカ、なんかさっきの名前混ざってましたね、失礼しました。レナがですね、ナタを持っている、描写があって、でそれを抜き身で持ってるからね、はい、俺が持とうかって言ってくれてるんですよね。基本的に紳士ですよね。でこれ後付けとかとっつけのためにね、要するに、大丈夫って言わせるためにねこう言ったんじゃなくて、まあ、ケイチは基本的にこういうやつなんですよね。前回の12日の神社に行ったシーンもですね、お弁当を作って、来てくれたっていうね、レナがいるんですけど、まあケイチ自身自分荷物結構持ってたのにレナのその荷物もね持ってくれてるんですよね。なんか結構紳士やし、荷物持とうかは、まあ、日頃からやってくれてるってね、そういう感じですね。はい。まあ名実ともに紳士であるね、我々が感情移入しやすいようにね主人公をね設定してくれてるんでしょうかね。はい、冗談ですね。で、こんな感じで、まあ、圭一のね、キャラクターっていうのもだいぶね分かってきたんですけど、やっぱりこう自分的にもね面白いというか、圭一に感情移入するのも危険な感じが、ね、しますよね。今回のねナタの使い方明らかに間違ってますからね。この明らかに間違ってる感じねすごいいいですよね。はい。1話冒頭のバットで、ミオンと思われる人物をね、殴り殺していたね、そういったシーンをね、まあ、重ねるような、そんな感じですね。はい。これもね1話の記憶が残ってるような気がするでは済まないぐらい結構なんかこう必死さがね、見えていたんで、そのケイチが非日常に、ね、足を踏み入れて周りの景色が違うように見えたように、我々もこれがホラーってあることを認識しているからこそ、ケイチのこの行動がかなり変なものに見えるようになってるっていう、そういう演出なのかもしれませんね。はい。ちょっとメタ的なんですけど、そんなわけでですね、リカがまあ言ったらね、すでに作品で原作など知ってる視聴者の、ね、視点やとするなら、新規新視聴者に関してはですね圭一視点で話をね進めていく見ていくってね、そういう立場でね楽しめるよっていうことになっているんじゃないかなと思いましたね。はい。そんなわけで圭一視点でね見ていこうかなと思いますね。はい。で一応その他のメンバーについても押さえておかなあかんかなというふうに思ったので、一応こう押さえておこうと思いますね。今回のことでねおっと思ったのはね、鬼のふりをするミオンですね。ミオンだってましたっけ。ミオンですよね。ミノンじゃないですよね。ミオンですよね。まあ、いや、ミオンで、鬼のふりをするミオンはなんかちょっとね違和感ありましたね。はい。鬼ごっこにおいてはよくあるんですよね、このね笛鬼、ゾンビ鬼って言ってましたけど、においては鬼のね、挙動をすることによってね、バレなくなる。これ騙してる相手は誰かっていうとですね、逃げてる側を騙してるんじゃなくてね、どちらかというとね鬼側を騙してるところがねポイントですよね。はい。このあたりなんかちょっと意味ありげに感じてしまいますよね。はい。あとまあミオンに関してはなんかこうエンディングのところにね2人いたんでね、それもなんかちょっとね気になるところではあるんですけど、後々こう明かされる感じが、しますよね。
はい、で時々ね、うつろなレナの目ですね。今回はレナのうつろ時間が長かったし、回数も多かったかなというふうに思いました。レナに関してはね、怖かったり不審な点めちゃくちゃ多いですよね。すごく結び慣れてますね。はい、この結び方はガチなやつですね。はい、このね、梱包の仕方もね、手慣れてる感じがあってね、怖いですね。これもですね、理由付けとしては今までね、たくさんのね、ものを、まあ、運んできたのでね、慣れてることはわかるんですけど、いや、これを運ぶことに慣れてるってどうなんだってね、そういう話ですね。この辺ちょっと適度に怖くてよかったですね。はい、で振る舞いから闇をね感じない聡子、あのエンディングの画像を見るとね、この子も闇を抱えてそうではあるんですけど、一応振る舞いからは一切闇を感じないんですよね。ミヨンからは前回ね、なんかね事件とかあったのって聞いた時なかったっていうところでちょっと怖かったりしたんですよね。時折不穏なね空気をね出してるんですけどね、まあ、なんか聡子のちょっとあの癒しキャラクター具合すごい強くなりましたね今回ね。はい、普通にこう明るいだけの振る舞いに癒されますけど、こいつが一番ねかわいそうな気がしますよね。なんかねちょっとそんな感じですよね。そんなわけでエンディングみんなすごく悲惨そうなんですよね。というかすでに悲惨なことがあった後とも見えるんですけど、そんなわけですごく悲惨な、まあ過去未来というのか、なんていうのが言っていいのか分かんない、悲惨なことがあるんだけど、あったんだけど、ある意味これがですね最終的にこうエンディングに入ってるっていうことは、逆に言ったらこのエンディングは回避できることとして見ていいのかなってちょっとね思いましたね。わざわざあの貼り付けてあるわけですからね。リカが全てのそのエンディングを回避しながら幸せになれる未来をつかもうと頑張ってて、圭一は圭一で、非日常にねあの足を踏み入れてしまった、主人公としてあがくと、そういう話が、合ってるのかなというふうに思いましたね。なのでまあ最後の方にあったなんとなくみんなが不幸そうなね、そういった感じの、なんていうんですかね聡子ちょっとすごい心配になるんですけど、そんな感じの過去に関してはなんかものによってはもう回避できないのかもしれないんですけど、まあそういったバッドエンドとは違う新しいエンドを目指すための物語やからここに貼られているように、見えますよね。そしてまあ理科側のね視点、目的としてねやっているのと圭一側の視点ね、そして圭一の考えで動いていった結果、最終的に2人がこう重なって共闘することになって、未来をこう見据えていけるんやったらそれはそれで嬉しいというかね、助かるなというふうに思うんですけどね。そういう甘い見積もりはまあ今のところ2話の時点ではしといてもいいんじゃないでしょうか。どうなんでしょうね、知らないですけどはい、そんな感じのことを思いました。はい、そんなわけでですね、まああと本編以外の話というかですね、どうなんでしょうね、まあまず面白いと思いました。あのこの仕組みがですね、みんなリメイク的なものやとね、まあ、知ってた人は思っていたわけやし、新規の人は新しい気持ちで始めようと思ったんですけど、実は続編だったよと、そういうことですね。いやなかなか面白いですね。そして鬼騙し編、なかなか面白いですね。誰を騙してたんですよね。この辺気になるところではあります。次回が鬼騙し編のその3っていうことですね。はい、この仕組みは本当に知ってる人も楽しいし、で知らない人もですね、なんていうんですかね、これを見てこの2話を見て、あ、前作知らないと楽しめない話なんやなとは思わないと思うんですよね。なんか前作があったっていうのは、前作全て過去リカが背負ってきたエピソードにすることによって新しい物語として始まったんだなっていうふうに思うなら、あ、新規でも全然楽しめるやんって分かりますし、もちろん今までの知ってる人はですね、それ以上に楽しめるという、ことだと思いますので、この仕組みはすごく巧みである上に、新規勢を取り込むっていうね、そういったね能力もあって、めちゃくちゃ、考えた人すごいなと、そんなことを思いました。そんなわけで、僕はですねこのままね GO の方を短期で攻めたいと思いますね。はい、圭一側ということで、まあ、理科側のね皆様と一緒に、まあ新ね、日暮らしの泣く頃に
GO のアニメを楽しんでいけたらと、そんな感じに思います。ただネタバレ関係すごい難しいですよね。皆さんもどこからどうコメントしていいかわからないっていうので、前回のね動画でもいただいたんですけどね、はい、今回は難しい感じなんですけど、まあ、とりあえず自分はですね、まあ、あのこのアニメだけを見て楽しめるように、このアニメだけを見て感想を言って、考察をしていきたいって思ってますし、ね、そういった感じで、あの一緒に同じようなスタンスで楽しんでる人にも見てもらえるような動画を、目指していくのが自分のやるべきことかなというふうに思っていますので、そんな感じでよろしくお願いいただけたらと思いますね。はい、何かねご意見ありましたら、よろしくお願いします。長めのご意見だった場合は、まあ、Twitter とか、あと、まあ、YouTube のコメント欄とかに、出していただけると、こちらもね、あの長いやつでもね、受け取ることができますので、そんな感じでよろしくお願いします。そんな感じでどうでしょうね、わかんないですね、結構すごいですねこれね、面白いですね、はい、よかったですねこれ、自分1話から追っててよかったと思いますね、なんか、はい、これが1話が GO って書いてあったら絶対見てないですもんね。いやー、よかったですね、自分かなり得したんじゃないですか、どうですかねわかんないですけど、はい、そんなわけでですね、日暮らしの泣く頃に、GO の話をしていきました。ご視聴ありがとうございました。次回もねちょっとね個別でね出していきたいと思いますので、よかったらね見ていただけるとありがたいですね。ご意見のコメントもね、いろいろ教えていただければと思います。ご視聴ありがとうございました。また次回ありましたらよろしくお願いします。失礼します。